私たちは豊かな自然環境を守るため、雪国舞茸の森で植樹や間伐など人と森が共生できる森林公園の整備を行っています。これからも次の世代につながる持続可能な社会の実現を目指し取り組んでまいります。雪国舞茸はチームエコメンバーです。